マイクチェック。来ましたね。ごっこえ。どうも。いらっしゃいませ。受けてください。こちらの声。今日ご一緒していただいたゆうさんとゆうきくんですね。よろしくお願いします。今日は前夜祭ということで。はい、まあいただいたとも、まあちょっとあったんですけど、はい、それらを使って、はい、それいただこうかと。ありがとうございます。ありがとうございます。楽しいです。ゆうさん、お酒とか何にしましょう。お酒とかある。お酒、何がよろしいですか。なんかここずっとヘッドで。なんでそこないですか。あれ、昨日飲んだよ。昨日何があったんだ。ビールから。はい、ビールで大丈夫ですか。カンカンでお次してください。あすみません、なんかもう、いえいえいえ、今日疲れましたね。いやもう朝からね、いかつにして。でも一番当たりが多かったのはゆうさんじゃないですか。いろいろ、朝一コンビニでジュース飲んでました。すいません、申し訳ございません。まあまあ大きいやつだ。飲みますね。明日のためのホップステップですから今。そうですね。明日でジャンプしましょう。ジャンプですね。はい、ひろで乾杯。乾杯。ありがとうございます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 。いただきます。うまい。あー、うまいわ。今日はもう本当に疲れた。疲れましたよ、本当に。疲れた。来た。これは、これもしかして。はい、これは。アコウと、カイリの、もう作りです、まず。すごい。はい。すごいですね。もうこれも一緒に行きましょう。ひらまさのしゃぶしゃぶ。これ、食べたかったの、これ。これ。前夜祭ですからね。前夜祭ですからね。明日は。そうですね。すごい。すごいな、もう。素人なんで。もう毎日やってる。はい、結構。スン君も太るわけですよ。そうなんですよ。こっち作りながら行きますね。はい。はい、そうですね。あ、お客様が。あ、さあお客様が。ここで私からのサプライズでございます。あ、なんかすごい、なんだろう、なんだ今日は。どうなった、なんだろう、なんですかこれ、なんすかそれ、マジっすか、半端な、半端な、ちょっと待ってください、なんすかそれ、俺たちがサプライズしてられた。柿がすごい柿作られてるんですけど、柿じゃなくて来たのが、やばい、やばい、やばい、今日上がってきた、今日上がっちゃった、今日上がってきた。ドバイとかにもですね、上海とかにも輸出されてる牡蠣、すごい美味しい牡蠣を作られてる、有明海からの牡蠣を作られてるんだけど、これだったっていう。どうぞ、これ牡蠣もあるね。よかった、お疲れ様です。ちょっと上たちに直々に剥いてもらおうか、ここで。オイスターバーが、オイスターバーできる、オイスターバー、おー、すげえ、うわ、すげえ。え、これご自身で作られたんですか。じゃあそう、木の木からして、やばっ、生ハム、これ、おい、校長、油がすごそう。いい匂いがする。美味しそうな匂いがする感じです。あー、どうしましょう、どうしましょう。すごいっすね、これ柿切って、そしてなんかすごいこといただきもので、そうさ、いただきものっすよ。いただきもので、もう今日じゃないですよ。もう食べて飲んでやりましょうか。はい、ゆうくんが釣ったタイから、お、食べようかな。あー、いいな、一緒に同時に釣りましたよ。いや、そうですね。はい、いただきます。あ、どうぞ。すぐもおしゃれ、食べてみたい。あ、いましたでしょ、もう食べてもらって。柿
がね、やっぱり、うん、美味しいですか。すんくんうまい。ありがとうございます。めっちゃ美味しい。このかタイね。あ、このタイめっちゃ美味しい。美味しい。めっちゃ美味しい。唯一の贈り物に見落としないといえば、タイですからね。うまい。うまいでしょ。また出てきます。まだ出てきます。ポケットからも出てきます。まだ。クラゲ。クラゲが入ってる。これ何ですか。これね、食べたら分かる。食べたら分かるやつ。なんだろうな、教えてくれない。めっちゃなんかすごいことなんだ。今日すね、まともに釣れてないし、実は。あ、そうだ。一周釣ったんですよ。それは何なの。クラゲですね。クラゲです。クラゲです。美味しい。すごい辛いんですけど。あ、これ、あ、これは違うと思った。めっちゃ辛い。これラー油。全部あ大丈夫、あの生姜炒めて、お箸じゃない、これ癖になるやつですね。お酒進むやつ。ガマガマ、うわ、うまそうだよこれ。おお、ガマじゃでかいっすよ。キラマサのガマです。すごい、いろいろ。うわすごい、すごいっすね。すげえ、だいぶ大きいキラマサでしたこれね。もっと大きいのが強い。本当ですよね。はい。スン君が逃がしたよ、ぐらい。逃がしたよ。何かと出てくるね。どっかこの、くるくる。いやいや、取り返しね。取り返し。取り返し。すごい、絶対うまないやつ。その、これもう、絶対うまないやつや。ゼロ度で保つ。何でかこっちに置いとって、おむかい。うわ、絶対うまか、その小肌。食べましょう。これもう本当に感動した。骨も取ってませんので。ああ、なるほど。そのまんまいっていうか。いや、そうね、骨取らせますもんね、小肌。へえ、そのまんま。そうね、うん、うまい。うん、うまっ。どうぞどうぞ。店長いただいた、これいただいた。シャーブ、シャーブ。わー、うまっ。よいしょ。うまから、うん、おいしい。身がしっかりしてますね。しっかりして、油が多い。本当は平間さんに言うと、小肌をちょっと握ってみました。一回ずつあるんで。この寿司は美味しいと思ってください。小肌握ってますよ。うまい。これはうまいな。本当美味しそうだな。今年ないみたいな。違うでしょ。でイワシのすごい上品な感じみたいな。そうなんです。とても上品な。あ、すごいですね。もうね、テーブルに乗らんことになってきたね。どうしたろ。どうしたろ。まあ、油が浮いてます。ありがとうございます。この上にこうかけたら、はい、タバスコの辛みだけが消える。ああ、そうなんですね。これシャブシャブもうまい。ああ、行くんじゃなかったでしょ。原酒が座ってる。ちょですか。これぐらいですかね。あ、うん、うまい。うん、しゃぶしゃぶ美味しい。へえ、歯ごたえが少しやっぱ増して、さらに弾力がある感じで美味しいですね。かきはずっと抜きます。お寿司作っときますんで。大盛りです。わさびたっぷり入れて。すごいことになりましたね。港に帰った時はどうしようかも。俺今日の居酒屋のことはどうなんだろう。いや、今日楽しかったですね。楽しかったです。明日もっと楽しい。いや、そうです。これで釣れたら最高ですから。最高ですよね。ドラマ今後釣れなくても今日は面白かったです。いろんなことが面白かったですけど、釣れすぎて困るぐらい釣りましょう。本当ですね。前の日は何でもいいんですね。切ると難しかったですよ、これ。複数戦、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 複数戦
生ハムメロンパン。生メロンパン。へえ。今言いながらイメージしたけどよく違うな。美味しかった。いやいやいや。どうもどうも一番。一番お待ちだけはどうぞ。いやいやいや。ここまで来て最初に食べないのかって。ワインなかったっけ。いやいや、めっちゃ合うとは思ってます。持ってきとったですか。お買い物だけカバー最高。白ワインもできます。ありがとう。これに合うやつは。どうしよう。ワイン飲み方も良く分からない。面白いです。こんな感じで飲みつけてもらって、こっちがこうやる。めっちゃ重いね。ひねり言うとこだって。オープンして食べて何も写真撮らないんですか。それは。あ、忘れてた。いろいろありまして、分け合ってもらい物すごいことになりまして、過去最大級のもらい物っていう、過去にない、やっぱりもらい物は美味しかったっていう。はい、そうですけども。そうでしたね。前半としてはバッチリでございます。明日の陣整いましたね。整いました。整いましたね。整いましたね。整いましたね。明日戦いかけて作りたいと。頑張りましょう。釣り上げましょう。ということで、このいろんな料理が美味しそうだなと思った方は高評価をお願いします。お願いします。チャンネル登録、コメントもよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。ありがとうございます。ご視聴ありがとうございます。次のおすすめ動画はこちらです。時間限定のライブ配信はチャンネル登録後、アラートボタンをオンにしておくと通知がいきますので、よろしくお願いします。